皆さん、こんにちは。JMCC 所長のマヘイマです。はい、今日はですね、最近寒くなってきたので、調子が悪い、具合が悪い時に使う表現を教えます。はい、寒いのでですね、皆さんね、体に気をつけないといけませんね。はい、じゃあ今日お教えするのは、体調が悪い、ねまかんぶねまかんぶね、ねまかんぶ調子が悪いです。また、エーミーデー。エーミーデーは、風邪をひいているっていう時に使います。エーミーデー。私の田舎の方では、エーパッテ。エーミーデーも使いますが、エーパッテ。エーパテ、風邪をひいているっていう表現です。また、熱があるっていう表現ですね。ピャーデー、ピャーシーデー、ゴープーデー。のピャーデー、ピャーシーデー、ゴープーデー、熱があるっていう表現ですね。はい。喉が痛いです。喉が痛い。レージャウナーで。レージャウナーで。はい。鼻水が出る。鼻水が出るは、ナーシーで。ナーシーで。咳が出る。チャウンソーで。チャウンソーで。はい。またですね、痰が絡む。痰が絡むっていうのはミャンマー語で、တလိပ်ကတ်တယ်って言います。ตလိပ်ကတ်တယ်。はい。いろいろあるんですけれども、はい。皆さん鼻水が出る。ナーシーデの他にもですね、実は、鼻が垂れるっていう表現ですね。これは、ナーイージャーデ。ナーイージャーデ。鼻水が垂れる。ナーイージャーデ。そして、鼻詰まり。鼻が詰まる。ナーペイテ。ナーペイテ。ね。いろんな表現がありますね。なので皆さんね、友達が元気がないときは、どうしましたか？どうしたの？バピッタレ。バピッタレ。元気じゃないんですか？ニーマカンブーラーって聞けばいいんですね。それで、元気じゃないときはニーマカンブーって書いてきますから、はい、皆さんよかったら、これを勉強してください。はい、皆さんも体に気をつけてくださいね。じゃあまあ、イエーかユーサイパー。ကျေးဇူးတင်ပါတယ်。တတာ